西鉄旧宮地崎線廃線アートウォーク古賀駅からです。すごい、これはもう目立った道章ですけど、道章なんで砂なんですね。道章なんで砂なんですよね。そう考えると恐ろしいですけどね。では歩いていきましょう。実は古賀ですね。古賀駅跡周辺から花見駅あたりまで歩いていきます。本日のフィニッシュは、ラフコムおよび丸京となっております。こちらですね。ここら辺は道章がなくなってんのかな、ね、道章丸ごとなくなってんのかなと思います。こちら Google Pixel 8で撮影しています。自撮り棒は、ベルボンさんの、パコバさんのですね、自撮り棒となっております。この辺ももともと鉄道用地だったんですけどね、今となってはもう、アスファルト舗装されております。アスファルト舗装です。なんとですね。今となってはもうアスファルト舗装されてます。そう、もう。ちなみに、本日はファッションセンター島村さんにて、お茶を購入しました。優しい麦茶です。優しい麦茶じゃないですね。失礼しました。麦茶を購入です。失礼します。飲んでいこうです。こんな、車線減少、加速防止の、ご横になるも立っております。ご横になるも立っております。なんかね、こんな線路の跡地歩くのは初めてです。未成線の跡は昔歩いたことありますけど、でもここも歩くのは3年ぶりぐらいになるんですかね、になるんですけど、3年ぶりぐらいになるんですけど、3年ぶりになるんですけどね、シャミが出てしまいました。失礼しました。横断歩道はこっちはなくてあっちはあると、都会のめんどくさい方式ですね。おかしい、めんどくさい方式ですね。都会にある、都会あるあるの。よしよし、全部足当て、よし、あ、こっちも歩道行けるな、こっちもないんかい。